ットだよ。ああ、やっちまった。忘れてた。はははは。やっちまったね。まあこうすればね。そしたらこれね、うん、これボーイ専用の焚き火。やったー。薪火？うん。薪火も焼けるの？ボーイ用は薪火ね。オッケー。お父さんは松ぼっくり。いいな。少し分けて。そしたらトング貸して。トングトング。いい？うん、待って。